ジャンプ。遊びたいゲームを。ねえしんちゃん、なになに、なんかくれるの？あのね、今度お母さんたちに見せるお遊戯の踊り、覚えてないのはクラスでしんちゃんだけなのよ。いや、そんなに褒められると照れますな。褒めてないって。それよりこれから練習するわよ。やれやれ、吉永先生のわがままにも困ったものだ。それじゃ先生が踊るのをよく見て順番を覚えてね。おほーい。鳥のポーズ、ウサギのポーズ、猿のポーズ、クマのポーズ。しんちゃん、覚えたかな？もうバッチリだぞ。今度は一緒に踊りましょう。オラがちゃんと踊れるように正しい順番でボタンを押してね。鳥のポーズ、うまいうまい。ウサギのポーズ、その調子よ。猿のポーズ、その調子よ。クマのポーズ、うまいうまい。やった、しんちゃんできるじゃない。しんちゃん、すごくうまくなったわね。これなら大丈夫よ。オラ、できればもう少し今っぽいダンスがしたいんだけど。例えば、どういうの？ラララララ。それのどこが今っぽいんだよ。さあ、今回はきちんとできたかな？ワクワク。おめでとう、すごいわしんちゃん。うほほー、やったないんだけど。今日のしんちゃんの役は安月給で働く冴えないサラリーマンだから頑張ってね。ほら、やりたくないな。正しい答えと同じマークのボタンを押してね。ねえあなた、ドライブに行くときに乗るものは何？車だぞ。正解。さすが私の旦那様ね。ねえあなた、イカの足は何本ある？10本だぞ。正解。あなたならきっとすぐ部長になれるわよ。食べるぞ。違うでしょ。ダラダラしてないでもっと働きなさい。もう我慢できない。あなたとは離婚よ。私、マサオを連れて実家に帰らせていただくわ。ほら、別に構わないけど。マサオ、いらっしゃい。
と外で飛んだり走ったり、子供らしく遊んだ方がいいんじゃないかな。あら、おままごとだって子供らしいわよ。それに今日はね、いつもとちょっと違うお話考えたの。聞きたいでしょ、マサオくん。うん、賢くて世界一性格のいい美人 OL が一流企業の社長の椅子に座るまでの感動ストーリーなのよ。美人 OL の役、誰がやるの？もちろん公平に椅子取りゲームで決めるとしますかな。賛成。賛成。賛成。なんでこうなっちゃうのよ。音楽が止まったらすぐにボタンを押すんだぞ。ミュージックスタート。よし、座ったぞ。怖かったよ。音楽が止まったらすぐにボタンを押すんだぞ。ミュージックスタート。よし、座ったぞ。負けた。音楽が止まったらすぐにボタンを押すんだぞ。ミュージックスタート。やっ、残念、座れなかったぞ。少々お待ちを。社長、お呼びですか？マサオ、今月のあんたの営業成績最低ね。こうなりたくなければもっと根性を入れて働くのよ。これじゃいつものリアルおままごとと変わらないよ。やりやり。ワクワク。しんのすけ、ちゃんとやらんかい。うひっ。遊びたいゲームを三角。おお。ほら、しんのすけ、真面目にやらないと怒られるぞ。今日のモデルいまいちなんだよな。そうだ、ほら、ブリブリダイモンでも描こうっと。どんなポーズを描こうかな。好きなマークのボタンを押すんだぞ。よし、これにするぞ。キュッキュッキュッキュー。よーし、できたぞ。お肌は何色で塗ろうかな。よし、これにするぞ。キュッキュッキュッキュー。よーし、できたぞ。鼻は何色で塗ろうかな。よし、これにするぞ。キュッキュッキュッキュー。よーし、できたぞ。ズボンは何色で塗ろうかな。好きなマークのボタンを押すんだぞ。よし、これにするぞ。キュッキュッキュッキュー。よーし、できたぞ。刀は何色で塗ろうかな。好きなマークのボタンを押すんだぞ。よし、これにするぞ。キュッキュッキュッキュー。よーし、できたぞ。うほほーい。オラの芸術作品が完成したぞ。みんな、そろそろ描けたかな。見て見て、ほら、バッチリだぞ。しんのすけ、それ見せない方がいいよ。だって今日のお絵描き、松坂先生がモデルなんだぞ。
豚？この私が豚ですって？でも結構似てるわね。まったく、これだからひまわり組は。いやー、それほどでも。しんのすけ、褒められてないってば。さあ、今回はきちんとできたかな？ワクワク。吉永先生、少しダイエットした方がいいんじゃない？幸せ太りもほどほどにしないと石坂さんに逃げられるわよ。そういう松坂先生こそお腹出てきたんじゃないですか？寂しい女は太るって言うし。やあやあ、ダイエットに悩むお二人さん、オラがいい体操を教えてあげるぞ。いい体操？俺が考えたスペシャル体操をするぞ。君も一緒にやってみれば。知りたい知りたい知りたい、へいやへいや、知りたい知りたい知りたい、ちんちゃいばん。知りたい知りたい知りたい、へいやへいや、知りたい知りたい知りたい、ちんたいばん。楽しかったぞ。じゃ、そういうことで。これくらいの体操で息を切らしてるようじゃ、吉永先生もまだまだね。松坂先生こそもう若くないんだから無理は良くないですよ。ダイエットしてもさすがに性格までは治りませんな。あんたに言われたくないわよ。さあ、今回はきちんとできたかな？ワクワク。おめでとう、すごいわしんちゃん。うほほー、やった。様には興味ないんだけどな。愛ちゃんにそんなひどいこと言うなんて、許せない。しんちゃん、勝負だ。勝負って一体どうするのさ。相撲。しん様、愛のためにお相撲で戦う決心をしてくれたのね。愛感激。オラまだ何も言ってないんだけど。ボタンを押してね。はっけよーい。わかった。どすこいどすこい。ほら、つい勝ってしまった。ちん様、やっぱり愛にラブラブでしたのね。ワクワク。おめでとう、すごいわしんちゃん。うほほー、やったー。